いやー、はい、本当に大きかったと思いますね、はい、最初ね、藤原行ったんですけども、はい、辰巳も同じぐらいの評価十分してましたから、はい、よく GM が引き当ててくれた 4,5 球団来るんじゃないかって、はい、だから下手したら最初よりも増えるっていうのも想定内でしたし、ただね、はい、あれを当てると外すじゃだいぶ違いますね、だいぶ違いますから本当によく GM が引き当てたと思いますね、はい、当然入ってくるルーキーにもね、はい、新戦力にも期待というか楽しみなところも多いですし、ただその一方でね、はい、今ここにいる選手もこんな負けてられへんという思いも絶対今、ね、必ず芽生えますから、和樹もね、はい、今年本当によく頑張ってくれたんですけども、はい、じゃあ来年確実にレギュラーかって言ったらまだ分かりませんから、ね、はい、うん、当然チーム内のね、はい、競争に勝たないと、まあ、はい、小郷も置かない能力高いですし、はい、本当チーム内でねいい競争してくれればと思いますけどね、多分これは GM もそうです、はい、スカウトも我々も思ってたことなんですけど、ちょっとドラフトの、流れがね想定よりはるかに内野手がバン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 消えていったの上位で、なるほど、あれはもう想定をかなり上回るちょっと誤算やったですね、はい、ただ左ピッチャーに関してもその即戦力も取りたかったし、ね、はい、将来性の、はい、備えたピッチャーも取りたかったっていうのもあるんで、はい、まあある程度はいいドラフトできたんじゃないかなと思いますけど ね、まあキャッチャーもね補強のポイントの一つでしたからね、うん、本当にそうですね、コミュニケーションも取りやすいですよ、ね、取りやすいですし、多分選手も取りやすいと思うんですよ、うん、で今年まで現役で ね、はい、そうですね、やってて、いろいろ本当に考えながらやってた人間なんでね、はい、うん、技術面だけじゃなくてね、それ以外のところでもかなり参考になるというかサポートしてくれると思うんですけどね、うん、多分喋りやすいと思うんでね、はい、ですよ、近いですもん、はい、2人とも喋りやすい人間です、ね、うん、はい、近くで密にコミュニケーションしっかりコミュニケーション払わって取らないと、うん、そこがとにかくですこっちの一方通行でも絶対ダメだし、はい、はい、逆にねこう厳しいこと言う時もね普段コミュニケーション取ってなくて、ね、はい、いきなり言っても通用しないっていう、そうなんです、そうなんです、だからこそ厳しいことも言えますし、ね、うんうん、本当に今年ね、再開という結果に終わって、しかもホームでなかなか勝てないっていうね、はい、もうファンの皆さんにとってはもう本当にストレスがたまるというかね、はい、シーズンになってしまった、今年そんな中でも本当にいつもたくさんの方がね球場を埋めてくれて、はい、声援を送ってくれたんで本当そこ感謝でいっぱいなんでね、来年はこの勝って喜ぶっていうのを今年は本当にねなかなかできなくて、ただその勝った時の皆さんの喜んでる姿っていうのがねものすごくね、はい、もうね、そうなんですよ、だから、はい、来年はそこでね本当に一緒になっても、はい、盛り上がってもらいたいなっていうのはありますので、はい、引き続きというか、はい、もう一回改めてね、温かいじゃないな、熱い声援ですね、熱い声援ですね、はいはい、本当に送っていただきたいなと、はい、でなんか感じてもらえるような姿でね、はい、やっていきたいと思います。